おはようございます。タムチャンネルおっちゃんたちの朝活です。6月2日、今日はね、おっちゃんフィッシングクラブ魚さんと一緒にショーケイリを来てみました。いやー、いつ来てもここは修行の川だな。浅いし狭いし釣りにくい。先行者がいんのかな。足跡あるね。あー、バレた。あー、ヒット。はい、本日のファーストヒット。うわ、綺麗なヤマメさんですね。ありがとう。ピットルはメテオーラの4号ですね。うわ、綺麗。ありがとう。今足跡あったよね。うん、多分今日か昨日か。いない。結構いい場所に感じるんだけどな。あ、来た。釣れた、可愛いけど。アメマスだ。ヤマメじゃなくて、イワナ。これはアメマスなのかイワナなのか。点々小さいからイワナかな。ありがとう。今日はね、かわいいヤマメとアメマスさんに遊んでもらいましょう。チェイスしよう。小さいな。うわ、今虫壊れたな。こういうところはルアーよりフライですよね。今ちょうど虫が捕食されるとこ見ちゃったしな。
はい、これはイワナなのかな、アメマスなのかな。はい、ヒットルアーはシマノのね、名前忘れました。50S ですね。20センチぐらいかな。岩根さんありがとう。はい、アメマスありがとう。ああ、いいとこ入った。あ、超ワクワクする。ちょっとサイズアップ。よし。よいしょ。やっぱね、いいとこにキャストが決まるとお魚さん出てくれますよね。あー、バレた。すごい追ってきて食べたな。よし、置いた。はい、エゾイワナだね。イワナかアメマスかちょっと分かんないんで、エゾイワナさんってことにしましょう。
よし。これがここのアベレージサイズだね。22、3ってところかな。ありがとう。あー、いた。でかいのがいる。口使っちゃったよ。うわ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 。あ、35、40ぐらいあるかな。ああ、いるいる、まだいるまだいる。ダメだー。この下だわ。ああ、いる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 。難しい。あ、釣れた。よいしょ。うわ、ちょんちょん釣りで出てきたよ。うわ、ありがとう。今この人はちょんちょん釣りで。はい、ありがとう。良さそうなところみんな木が詰まってて打てないんだよね。こことかドライなら打てんのかな。絶対深いとこいるよね。ドライは魚に見てもらわないと釣れんもんね。いや、そこにいるもんね。
いやー難しい。はい、寝ていい。お、今日一サイズかな。ええぞいわな。あ、ヒット。おい。ヤマメ。今アメマスとヤマメが釣れてちっちゃいの網の穴から逃げてった。これ今日一ほらアメマスか言わなくよくわかんないけど。はい、ありがとう。ヒット。小さいな。逃げた逃げた。ヒット。スレか。はい。知ってるわ、ボトムノックスイマーですね。はい。来た来た。あ、ちっちゃ。スレだ。ヤマメだ。うわー、小さい。ヤマメさんありがとう。
たね今。この清掃いいですね。うん、けどね、さっきの淵の上ね、魚ほとんどいないのよ。もう林道なんで林道に上がって。お疲れ様です。すいません、こんなもんになっちゃう。いやいや、なんも逆に俺ずっと先行しちゃって申し訳ない。いやけどここはね、こういうサイズで、あと2月ぐらいすると30超えのアメマスが何本か混ざるぐらいで。いやでも下の方で結構釣らせてもらったんでよかっ上がりましょう。